そしたら、僕がね、39歳、5年ぐらい前ですかね、39歳の時に、まあ、ニフリーをね、リレーでね、泳いで、まあ、日本記録を出すぞとね、企画したことがあるんですけども、ね、その時に2分17秒から、当日は2分3秒までをね、大体4週間ぐらいでね、作り上げたんですけども、その時に、もうバスッとね、てきめんに効果の出た、ペース配分のね、技がちょっとあるので、それについて、まあ、ちょっと簡単ですけどね、ちょっと解説ね、していきます。よいしょ。スタートね、いきます。で、まずね、順番にね、やっていきます。ほんで、さっき言うときます。このね、プール23.5メートルなんで、まあ普通のね、プールよりもまあ200のね、200で換算すると8秒ぐらい早いタイムが出ると思うんですけども、まあそれでね、ちょっとやっていきます。ほんで、最初の100は、もうほんま脱力してね、大きく泳ぎます。手をぐーっとね、指先までぐーんとしっかり伸ばして、で、太ももにタッチするような感じで、まあゆったりとしたペースでね、泳いでいきます。ほんで、キックも、2ビートです。基本2ビートでいきます。で、最初のこの50は28秒5ですね。はい。で、これは2ビートで大きくね、ちょっと泳いでいきます。ほんで、僕はもう究極のスプリンターやったんで、あまり前半から飛ばすとね、すごく、乳酸が溜まって無動けんようになるんで、ちょっとそれでちょっと作戦取ってるんですけど、ほんで、この75から、太ももにタッチをね、するところから、腰ね、腰のところで、抜いてあげるようにやっていきます。はい。で、100で1分00秒で、ここから、プールの真ん中、ね、プールの真ん中まで、6ビートを入れていきます。で、徐々にピッチをね、ちょっと上げていくんですけども、で、これは、あえて意識的に上げるんじゃなしに、太ももね、タッチしてたのを腰で抜いてくることによって自然に上げてくるっていうね、そういうような形でやってます。はい。で、ここが6ビートね、行くんですけど、ここは5かき、だいたい15メートルぐらいまで6ビートを多用して、で、これもピッチね、徐々に上げていきます。で、ラストスパート局面ですよね。で、ここは、腰で抜いてたやつを胸のあたりで抜いてピッチを上げていきます。そうすることにもう全然腕がしんどくないんで。はい。はい。こんな感じですね。前半が1分00秒の、後半が、58秒0でね、だいたい快適で1分58秒というような形で、ペース配分、取りましたんで。はい。またこれ、もしこれでね、どうやってこういうのを作んねやとか、この練習方法はっていうことを知りたい人は、またニフリ DVD ってありますんでね。またそちらよかったらね、ちょっとまた見てください。はい、以上です。